と。なんかすごい。なんか全然違うぞ。ちょっとちょっと全然違うぞ。ちょっとピザのけようかな。ガチでいこうかな。顔も遺伝するからカメラで撮影した後にちょっと写真。俺が入ったからダメなのか。写真。はい、チーズ。写真。あれ近すぎますってなった。あ、でもちょっと目の近くなった。目が大きくなった。じゃあこれを元にですね。だいぶ可愛いですよ。じゃあちょっと持つ。どうしよう、ハルさん自分で調整します？あ、え、どうやってやるんですか？ここで髪型を変えたりとかですね。なるほど。あ、髪、あ、でも今の髪ちょっと近くないですか？この髪。あ、本当もう見なくていいですか？全部。あ、いろいろでも本当バリエーションがたくさんありますね。ありますね。これ可愛い、これにしましょう。色もどんどん可愛くしてください。じゃあ茶色っぽいやつ、うん、茶色っぽいこれですか。あ、これにしましょう、うん、はい、顔の輪郭ですね。あ、細くしといてください。細く一番ぐらいがちょうどいいですか、ね。あ、まあそうですね、色を白くとか。あ、まあ白に、はい、眉薄いんです、ちょっと私。あ、じゃあ、はい、薄めで、うん、薄いの、うん、あ、今のこれ薄いですね、ちょっと。眉毛の位置とかも変えられるんですよ。ちょっと優しめにしといてください。じゃあ、ね、おお、優しくなりました。いいですね。私は口を挟めない状態でそうですね、下手に言うといろいろ問題がありますが、でも目は大きいですね、すでにね。この位置とか幅とかも。あ、じゃあもっと大きくしておきますか、目の大きさ。お、あ、かわいい、かわいい、かわいい、これにしましょう。でもこれ可愛いですよね。はい、もうこれ十分可愛いですね。色とかどうします？茶色っぽい、なんかちょっと外国人さんチック、茶色くいきましょう。こういう感じですか？あ、いいですね。ガチマンピザ食ってろっていうコメントがいただきます。鼻も色々ありますけど、シュッとした鼻を作っておきましょう。でも、あ、これとかでも、これとか良くないですか？じゃあこれにしましょう。はい、笑ってる方がいいですかね。そうですね。でもちょっと私分厚いので、ちょっと厚みのあるやつに。あー、でもあんま可愛くないですね、分厚いやつ。ちょっと可愛さ重視で分厚くなくていいです。じゃあ笑ってるオーソドックスに。あ、これ可愛いですね。これ可愛い。大きさも変えれますけど。あ、じゃあこれぐらいで。ちょっと似てるんじゃないですか。ね、似てる、ね、いいよね。じゃあこれでいいですか？はい、大丈夫です。決定。次はあなたの名字。名字は途中で変えられない。お名前どうしましょう？どうします？原にします。あ、いいんですね。はい、やった。原さんやで。原で。原。はい、ね、そして、え、名字ついでに名前の入力もお願いね。ユミで。名前も最大で4文字だよ。お、ユミ出るかな。ユミの漢字これですね。あ、よかった。入力はあと3つ。前列と後列のバランスをよく考えて、はい、8つの中から3つ好きな職業を選んで。なるほど。しましょう。最初に選んだのが、いろんな種類があるんですね。天使、弓、なぎなた、壊し屋、ほうつつ、やり、憲法家、踊り屋。あ、素敵。踊り屋素敵。踊り屋、踊りたいです。はい、あ、じゃあ踊り屋で。踊りたい。はい、そうです。まあでもここあとは適当で大丈夫ですかね。うん、2人目ですね。はい、はい、2人目はこれでいい。はい、はい、次は一族の衣装を染める2色を選んで、あなたの決意や心情を表すような2色を選んで。あ、でもこれ可愛いですね。これにしますか。白っぽいの。もう半分のピンクと、ピンクと、うん、あ、ピンク一緒にしますか。はい、はい、これでいい。じゃ、これが最後の質問だよ。お忙しい皆さん。これはあれですかね。はい、はい、これで入力はおしまい。わー、できました。はい、できました。なんか、ぽいぽい、可愛くできました。